緊急事態宣言下に銀座のクラブを訪れた問題で離党した松本純元国家公安委員長の復党を自民党が認めたことについて、神奈川県連が抗議文を提出しました。自民党神奈川県連の土井幹事長らが党本部を訪れ、地元を無視した形での復党の了承に抗議するとして幹事長室に抗議文を手渡しました。茂木幹事長への直談判を試みましたが、日程の相談をしても返答がなかったということです。土井幹事長は、今入党申込書が県連に来ている段階でどうするかは我々の手にあると話し、復党は決定していないと強調しました。これに先立ち、神奈川県連は国会内で会合を開きました。出席議員らからは、復党自体はいいのではないかといった意見もあった一方で、党本部のやり方については問題があるとの認識で一致したということです。